そして香川選手、矢原選手でございます。選手の冗談もありますけど、ちょっと矢原選手の技早かったですね。そうですね。今の突きは惜しいですね。矢原選手の突きは。まあここまでは全く圧倒的に矢原選手の方が有利ですね。矢原選手の技かける出会いを狙って今の技聞きましたね、はい、余裕譲らず延長戦ということになりました。これ矢原選手は私惜しいと思いますね、はい、まあ、本当になんて言いますか、勝負だけにこだわったらですね、はい、さっき技ありを取った段階で、はい、少しこう懐をこの固めてですね、はい、少しこう守る体勢に入っていけば、はい、私は勝ったんじゃないかと思いますけれども、はいはい、貴重なあれは技ありでした、はい、しかしまあそこがやっぱり矢原選手の積極性といいますか、はい、なおかつそういうことを度外してですね、はい、技を十分に駆使して全力を発揮するところにですね、はい、私矢原選手のいいところがあると思いますね、はい、今のは延長からさらに再延長、はい、でさらに